皆さんこんにちは、テマーショルガン奏者のこじこじもへじです。今日からいよいよ新企画がスタートします。まずはピアニストの稲島沙織さんを、今日のロケーション場所である山梨県の甲州市、まずは円山駅というところで合流することになっております。もうすぐ沙織さんの電車が来ると思うんですが、こんな駅です。で、撮影をしてたらちょっとやばいですね。今、間もなく電車が来ますっていうアナウンスが聞こえました。なので、行きたいと思います。お疲れ様です。よろしくお願いします。じゃあ行きましょう。皆さんこんにちは、ピアノルガンのこじこじもへじと稲島沙織です。皆さんこんにちは。こんにちは。いよいよスタートしました。今日が最初の撮影日なんですが、今この動画は紹介動画のオープニングを撮っております。今日は山梨県編ということで清里に行ってみようと思っております。はい、よろしくお願いします。楽しみです。よろしくお願いします。清里は行ったことありますか？いや、ないので、初めて。じゃあ、ちょっと面白そうな場所いろいろ見つけたので、はい、楽しみましょう。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、皆さんもぜひ清里行ったことがある人もない人も楽しんでいただけると嬉しいです。では、行きましょう。出発。はい。あとなんか梅昆布みたいなこと言っていいですか？ああ、いい。今日お天気がすごくいいので、そこにちょっと連れて行こうと思います。ここの方が。祭りやってるんですね。海登り祭り。清里に到着しました。ひとまず清里の無料駐車場っていうのがあったので、無料駐車場に来てみました。ここからちょっと僕も初めて清里のこの辺り来たので、駅に向かって歩いてみようかと思います。行ってみましょう。はい。で、沙織さんもGoPro 持ってるのでこんな風にやってます。いいですね。すごい YouTuber っぽいよねでもこういうのってこう常に自分たちに向けとくのかな、どうなんだろう。でも向け、 YouTuber さんはこうやって撮ってる人多い気がする。なるほど。そう、我々もすごいそういうのまで慣れてなくていろいろ実験しながらなので、多分僕たちのこの紹介動画も回を重ねるたびにきっとね、いい風になっていくんじゃないかなと思います両方で撮ってないこともありますもんね。そうだよね。こうだとね。そうだよねまあいろいろやってみよう。やってみましょう。可愛いオブジェもあったりして、うん、可愛い。ミルクポット。あ、あれが可愛い。確かに行ってみましょう。行きたいです。はい、今清里駅周辺に来ました。そこにあったのがこういうのがありました。すごい。あ、でも普段中入れるっぽいですね。あ、本当だ。多分今日この時間内だけど空いてんのかな。空いて。はい。入れる。入れないよね。いやね、入れるかなって思っちゃった。ピクニックバス。なるほど。ダメでしたか。京都駅ですね。ごめん、先見つけちゃった。乗れなかったちょっとね、オープンだったから行けるかなと思ったけど、なるほど、乗れる時もあるのかな。うん、
見つかりました。ピンマイクのスポンジが沙織さんのがなくなっちゃっててあったらいいねって言って戻ったらありました。ありました。よかった。はい、じゃあ次の目的地に到着しました。生鮮寮というところです。ここではもうソフトクリームの絵がありますが、昔からここに来てソフトクリームを食べるっていうのが有名な場所のようなので、ぜひちょっと沙織さんを連れて来てみたいなと思ってやってきました。はい、果たしてどんな味なのか楽しみです。楽しみです。では行ってみたいと思います。じゃあ今から生鮮寮のソフトクリームを買いに行っていきたいと思います。はい、美味しそう。みんな食べてて超美味しそうだよね。うん、楽しみ。はい、2つお願いします。はい、はい、ありがとうございます。はい、美味しそうです。じゃあこんなんでいただきます。うーん、うまい。美味しい。久しぶりに食べた。濃厚で濃厚。カスタネット選んでます。一個一個音を確かめながらしようかなって。どうしよう。美味しいのもある。今すごい何回叩いたか分かんないけど。いいのが見つかりますように。はい、はい、お願いします。はい、はい、いいのがあります。いいと思います。はい、生鮮寮でした。はい、こんな風にソフトクリーム美味しかったですね。ねえ、美味しかった。すごい、うん、景色が素晴らしいからより美味しいね。そして結構ソフトクリームって溶けるのが早くて、そう、溶けないように ね日陰を作りながら食べたりも、はい、楽しかったですね。楽しかったです。あとはね、さっき素敵な楽器を一つ買われて、うん、はい、はい、見る。あ、そうね、せっかく閉じてあるからね、また何かの時に多分見れると思うので楽しみにしていてください。はい、じゃあ次は萌木の村に行って美味しいご飯を食べに行きましょう。はい、では行ってきます。はい、じゃあ萌木の村到着しました。イエイ。ここではこれから演奏動画を撮るんですが、まだそれまで時間があるので、この萌木の村は素敵なお店がたくさんあったりするので、それを紹介していこうかなと思います。皆さんも来たことがある人もいると思います。そして僕の演奏動画を見て、このオルゴルカには来たことがある人もいると思うんですが、その周りのお店とかまで歩いたことない人もいると思うので、ぜひこんなお店があるんだなって知るきっかけになってもらえたら嬉しいです。じゃあ行ってみましょう。はい、かわいいハート。本当はくぐれミッキー的な。あれ、沙織さん全然喋らなくなっちゃったじゃないですか。さっきの勢いかな。なんか、うん、回ってるって思ったら喋れない。だよね、やっぱわかる。そうなんですよ。僕たちはこの紹介動画を作ろうと思って、一応お互いに GoPro 用意してたりとかしてるんですけど、結構カメラ回してない時の方が喋れてるんですよね。そうそう。でさっきもこう、いやでもカメラとりあえず回しといてみようと思って今つけてるんですけど、さっきまですごく喋ってた僕たちなのに、急にこうカメラが回った瞬間、黙々と歩き始めてしまうっていうね。まあ、この辺もきっと慣れてきたらもっと自然に ねですね、なので思います。これからの紹介動画、そんなところも注目しておいてもらえると嬉しいです。じゃあ一旦ちょっとカメラ切ろうか。うん、はい、じゃあ一旦切ります。今ちょっと坂を登ってきました。で今目的地に着きました。結構登り大変でしたね。大変でしたね。はい、切れました。で次のお店っていうのが、ここ多分、まあ、僕たちだったら多分楽しめるかなと思って見つけたお店が、うん、こっちにある猫の専門、猫グッズ専門店っていうのがあったので、ちょっと行ってみたいと思います。はい、ただ今日僕ね、猫のシャツ着てきてて、うん、この人めっちゃ猫好きじゃんって思われそうだなと思って着てきていいのか迷ったんですよね。なるほど。いいと思います。いいと思います。うん、そう、でもここ僕何回もこのホルボ、この萌木の村来たことあったんだけど、ここは来たことなかったんですよ。知らなくて、そう、昨日調べてて、あ、めちゃくちゃ可愛いところがあるじゃんと思って。可愛い。そうなの。可愛いよね。可愛い。めっちゃリアルな感じ。おねだりしてる。ね。あの LINE のスタンプのあれ、急いで。じゃあ今からこの中行ってみたいと思います。ちょっとお店の中は写真撮れるか分かんないので、一旦カメラ切ります。
い、っていうの行ってきました。ちょっと中は動画撮らなかったんですけど、いろいろ可愛いものもいっぱいあって、はい、早速沙織さんは素敵なものをゲットしてきました。はい、ゲットしました。どれも可愛かったですよね。そうなんです、ちょっと気になってたお店だったので来れてよかったです。はい、ありがとうございます。じゃあ次行ってみましょう。これね、難しい。え、そういうことやね。ちょっとやってみて、やってみて。いや、これはね、難しいよ。いや、これもっとね、簡単になるもんだと思ったら、ならなかったです。ちょっとやってみました。ぜひ、来たらやってみてね。というか、せっかくなのでメリーゴーランドに乗っていきたいと思います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。どうぞ。はい、どの子にしようね。これどうですか、こじこじさん。おー、ダチョウもいるね。あ、猫みたいなの。本当だ、猫っぽいのがいる。これがいい。いいじゃないですか。じゃあどうしようかな。じゃあとか言っていいでしょ、譲って。じゃあ俺こっちにしよう。ああ、いい。おお。ちなみに沙織さんの乗ってるやつは猫っぽい感じのやつになってます。かわいい。魚くわえてる感じ。こじこじさんは何でしょうね。はい、僕のは多分鹿ですかね。ちょっと角が一個ない感じで、まあちょっと可愛がってあげようかと思います。うんうん、はい、メリーゴーランド乗ってきました。いかがでしたか。楽しかったですね。楽しかったですね。あっという間でしたね。ね。ぜひ皆さんも萌木の村に来た時はこちらのメリーゴーランド乗ってみてください。ぜひぜひいい思い出になると思いますよ。じゃあそろそろなんかお腹も空いてきたので、はい、ご飯に行きましょうか。行きましょう。のメリーゴーランドの隣にあるメリーゴーランドカフェっていうお店が隣にあります。ちょっとこちらに行ってみようかなと思っています。来ました、めちゃくちゃでかいです。今はベーコンエッグバーガーで、沙織さんの方はハンバーガーです。美味しそうです。いただきます。ハンバーガー美味しかったですね。美味しかったですね。なんか僕のハンバーガーのイメージってもうちょっとこうなんていうの、軽い軽食系のハンバーガーかなと思ったら、ちゃんと美味しい山梨県産のお肉使われたりして美味しかったですね。すごく美味しかった、ね、この後はついにオルゴールミュージアムの方に行って演奏動画の準備をしてみようかと思います。で、沙織さんは初めて行くのでそこでやってるコンサートをちょっと見たりお土産コーナーとかも覗いてみようと思います。行ってきます。はい、今これからホールオブホールズに行くんですが、ちょっとここのエピソードトーク的なものがあるので話していこうと思います。まあ、沙織さんはもちろんここに来るのは初めてなんですけども、まあ、僕はここのホールオブホールズとはちょうどコロナが始まって皆さんすごい大変な思いをされている時に、まあ、自分で何か動画発信をしたりとかして何かできることないかなっていろんな施設に連絡をした時に一番親身に連絡を返してくれたところだったりします。なのでそこからの付き合いがある、建物なんですね。でそこからいろいろ始まってお互いにいろんな企画をさせていただいたりとかして今に至るわけなので、まあ私にとって特別な思い入れのある場所なんです。なので今回そこで演奏動画を撮れるのはとても嬉しいことなので、そこに沙織さんも連れてこれて本当嬉しいです。うん、来てくれてありがとうございます。おじくじさんのね、大切な場所に来られて私もとても嬉しいです。ありがとうございます、そう言ってもらえてよかったです。ではこれから搬入をして準備をして撮影をしていきたいと思います。頑張りましょう。はい、じゃあこれからこの中のホールオブホールズの中行ってみたいと思います。では行きましょう。そう、今ねこのオルゴール館ではこのイベントをやってます。この幕開けっていうクラウドファンディングの、はい、イベントでやってるんですけど、今日こちらの沙織さんと手回しオルガンでコラボレーションさせていただくときに使う楽器もこのプロジェクトのこちらの楽器になります。ぜひねこの演奏動画、今回のコラボ演奏動画を聞いて
をめっちゃいいな素敵だなと思った方は動画の概要欄にこのプロジェクト、クラウドファンディングのリンクを貼っておくのでぜひ気になる方はチェックしてみてください。じゃあ中行きましょう。さあそれでは副館長の川野幸子さんに少しお話を伺ってみたいと思います。今日はありがとうございます。どうも、まあ、今日に限らずこちらのホールオブホールさんには大変お世話になっておりまして、はい、リモネールのブック作りやいろんなイベントに出演させていただいております、はい、お世話になっております。でもそれもいつもですねこちらの川野さんに相談して川野さんがいいよって言ってくれるので実現できております。はい、ありがとうございます。はい、何でも OK ですですごい優しく言ってくださいますが、はい、とても真面目な方でございます。でこちらのホールオブホールズで入り口でご紹介しましたが新しい企画というのがありまして、はい、クラウドファンディングをされています。はい、今日演奏するコラボレーションに使わせていただくピアノこちらのクラウドファンディングなんですが私の動画の概要欄の方で詳しい紹介をしておりますのでそれを見ていただけると分かりますがもしよろしければ川野さんの方から一言この辺どこかに出しましょう、はい、もしよろしければ川野さんの方からこの企画について一言いかがでしょうか。はい、100年前のピアノの音を蘇らせたいというプロジェクトです。チッカリングというちょっと珍しい、ピアノ会社でもあのメーカーさんは残ってないのであの全ての部品を特注で作ってオーバーホールをしなければいけないという、もうピアノは消耗品なのであの定期的にあのハンマーとかそういうものを新しくしていかないと音をあの新鮮な音で聞くということができませんのでこの音を残していくためにもあのオーバーホールをしたくて皆様のご支援をお願いしております。よろしくお願いいたします。ぜひよろしくお願いいたします。リンクを飛んでいただくといろいろなリターンがありますが僕のおすすめはこのピアノのハンマーの部分がキーホルダーに、はいなるという鍵盤の数88個分ですね、はい、そうですねという限定品もありまして多分1個は僕がゲットしてしまうかもしれないので、はい、残り87個私も1個はゲットしました。皆さんお早めにしてるといいかもしれない、はい、もう残ってないかもしれないのでそうかな、はい、そういう、ねはい、面白いリターンもありますので、はい、ぜひまずは見てみてください。あよろしくお願いしま す, お願いします。ありがとうございます。はい、今見つけちゃった見て何何おー、猫ちゃん、猫ちゃんはい、ここは僕の YouTube チャンネルではもうおなじみの場所ですね。いつもこのリモネールというこちらのブックを作ったりもしてますが他にもいろんな楽器があります。今もう演奏の時間終わってしまって音を聞くことはできなさそうですがさっきね、うん、ちょっと早い時間帯にこの演奏会にちょっと聞いてどうでしたか。すっごく良かった。そのピアノの音色も素晴らしかったですね。そうこれから弾くチッカリングのこのピアノですね先ほどのこのピアノですね、うん、そうなんですよ。どんな感じでしょう ね, ねさっきちょっと話してて、うん、そうそうピアノのタッチがどんな感じかなとかチューニングとか、うん楽器の状態とかそうそう、まあ、この後ちょっと楽器を搬入してリハーサルをして初音出しをするので楽しみですね、うん、あっちの楽器も結構音が大きいので初めて来てびっくりしますよねびっくりそうなんですよそんな楽器があったりします。まあ、僕はこういろんなところのオルゴールミュージアム行ってるんですけどやはりこの清里のこちらの場所で聞く音がどれもいい音はするなと思っていて好きな楽器の一つです。一つが好きな楽器のあれ好きな場所の一つです、うん、はいありがとうございますじゃあこんな感じです。じゃあ楽器の搬入を頑張りたいと思います。また後ほど。セッティングしてます。荷物を運んでマイクを立てたりどこにカメラをセットしようかなっていうのを調節しているところです。こんな風にいっぱいスタンドが立ってますね。こんな感じです。こんな感じです。
どうですか、沙織さん、調子の方は。いやー、ワクワクしますね。ワクワクします、バッチリですね。こんな風に進めております。またはい、今無事に終わりました。お疲れ様です。すごくいい風にできたんじゃないかと思っております。この動画を、演奏動画を見てから見てる方、そして紹介動画から見てる方、どちらでしょうね、分かんないけど、演奏動画の方もぜひ見ていただけたら嬉しいです。そして、この衣装についてはまた別のショート動画でお話しますので、そちらもアップしますので、皆さん楽しみにしていてください。じゃあ今日の演奏動画は、紹介動画はこの清里編ということで、最後このホーロボホールズさんで撮影をするまでを動画にしてみました。ぜひこちらに遊びに来たことがない方も、ぜひこれを機会に知っていただき、遊びに来ていただけるととても嬉しいです。はい、では紹介動画は以上になります。私たちのぜひチャンネル登録、個別にぜひよろしくお願いします。お願いします。ではピアノルガンのこちこちもへちと稲島沙織でした。また会いましょう。バイバイ。バイバイ。